どうも、浦沢直樹です。この YouTube チャンネル、こんなにたまにしかやらないのにですね、申し訳ないですね、たまにでね。どうやらなんか、登録者数が、10万人超えたっていうじゃないですか。本当にありがとうございます。今年の初めから電子書籍の配信始まりまして、こうちょこちょこ出ていくのはですね、デジタルの素材になるようにするためには変換しなくちゃいけないんですね。一枚一枚スタッフの方、編集者、担当編集者の方がみんな精査しまして、汚れも取ったり、セリフ間違いとかいろいろあったりするとこ直したりとか、ちょっと時間がかかっているということですよね。今月はいよいよマスターキートンが配信されるってことですね。調べたら始まったのが1988年だそうです。私28歳ですよ。やわらが1986年から始まってるんですけども、その2年後にマスターキートン始まってるんですね。思い出すだにですね、本当に大変だった、この世に地獄があるとすればあそこだろうっていうぐらいの。それはなぜかっていうと、やわらがまず月4回あるんですよ。でそこにビッグコミックオリジナルっていうのは隔週ですから月2回なんですね。ですからこれが月にこれだけあるんですよ、6個締め切りが。で僕20年間ぐらいそんな生活してましたんでね、この YouTube のシリーズの中でも星野靖さんが登場していただいた時の、星野靖さんは、マスターキートンの時にアシスタントをやっていただいたんですけども、まあ彼を含めて他のアシスタントみんなですね、思い出したくもないぐらいきつかったって言ってますね。本当に皆さんありがとうございますね。本当にアシスタントの皆さんのおかげで、それだけの大量なページをこなせた、ですね、140ページぐらいあり、毎月書いてたんですかね。その騒ぎの中に年に2回ぐらい読み切り入れてるんですね。どうかしてますよね。なんでそこまでムキになってやったかって、ちょっと今思い出すとですね、書いてて楽しかったんですよ。やわらとかハッピーとか。でも自分の中にはもう少しそういう重厚なものあるんですよっていうのがふつふつと湧いてくるんですね。そうするとキートンとかモンスターとか書くじゃないですか。やってるうちに、いや僕もう少しおちゃらけたとこなんだけどね、でもう少し軽いんだよね僕ねって思うと、その頃ちょうどまたやわらとかハッピー書くことになるんですね。でそれがずっと繰り返し繰り返し来ることで、なんか心のバランスはそれで通ってた部分なんですね。その重い方は作画に1週間ぐらいかかっちゃうんですよ。そうすると月の4回のうち2週間はそのビッグコミックオリジナルの作品に、費やすことになるんですね。と残り2週間しかないじゃないですか。そうするとそこにやわらハッピー4本入れなきゃいけないんですよ。3.5日で1回分仕上げていくんですよね。それ20年ぐらいやるってな、どうかしてますよね。そんな感じで、マスターキートンといえばこのちょっとした花鳥風月みたいなものを感じながら書くのも楽しみだったんですけど、キートン風小回りで、ああ花鳥風月だね、そうそうこんな感じキートンみたいなのをささってちょっと書いてみようかなって思うんですけど、木漏れ日の中を歩くキートン、ふと見上げると飛び立つ小鳥みたいな。これ書いてみようね。このぐらいの大きさで書くと早いかもしれない。な？いつもは左から書くけど、進行に合わせて書いちゃいました。かなり無謀なチャレンジであるなとは思うんですけど。
乾かす。乾かし編集。惑星変調か。これ惑星行くと急にそれっぽくなんだよね。こういうのもね、全然何も考えずにやるといいんですよね。考えちゃうとダメなんで、なるがままにレリビーでなるべく見ないようにして、細めにしてはっきりものを見ないようにして、ちゃんと見ちゃうと書けなくなっちゃう。
消しゴムをかけますが、乾いたんでしょうか。急ぐとインクが乾いてないという惨事が起きるんです。この辺も大丈夫ね。楽しそうでしょ。ただ楽しんでるだけなんですよ。お仕事ではなく遊びの精神をなるべく忘れないようにしないと、お仕事になると絵なんていうのはとっても楽しくなくなってきちゃうんで、昔はこういう自分の原稿にホワイトをかけるなんてとんでもないって思ったんで、全くホワイト修正などないっていうのがアートだって思ってましたから、やっぱり素人の時の原稿はホワイト修正がないんですよね。ホワイトなんか書けるようになっちゃったなんて思ってましたもんね、プロになったから。タモリクラブで有名になったキートーンです。どこも当てはまんない。これが悔しいよね。キートンに S の191、これがキートーンってやつですね。これからバックに S の73で木陰を作ってみようかなと思うんですけど、もしかすると濃いかな。このくらいの方が締まるような気がするんだけどな。で、当たりつけましょうね。木漏れ日というのは皆さん観察する人はよく見かけると思うんですけど、この丸の集合体なんですよね。葉っぱと葉っぱの間をすり抜けてくる太陽光線はお日様と同じ形、丸なんですよ。なんとかなりそうだから、こんなやってるうちになんとかなりそうかなっていうふうに見えてくるんですよね。では皆さんはこれを見て、もう少し丁寧にこれを仕上げようというふうにしていただければもっといいものになると思いますが、今これデモンストレーションなんで一気に仕上げてますけども、
今回はこの木漏れ日トーンとありましたね。一気に後ろが木漏れ日と化してくれるはずなんですよ。みたいな感じでいかがでしょうか。はい、いかがでしたでしょうか。本番はもっとちゃんと書くもんなんですけども、これは YouTube 用にサササッとやってみましたけども、小回りというもの、ね、漫画にとってとっても重要なことで、読者の目がこう空間を泳ぐ、そして流れの中で感情がふわっと上がっていくっていうので、それはやっぱりね、計算してやってるようなんではなくてね、なんとなくもうこのくらいやってますとふわって計算ではなく雰囲気でやるっていう感じがね、それが大事ですよね。割とこういうのが漫画を志している人にとってはアイデアのきっかけになったりなんかすればいいなと思って、ちょっと今日はチャレンジしてみました。また次回をお楽しみに。というわけで、マスターキートン完全版デジタルバージョン全12巻、マスターキートンリマスター豪華版デジタルバージョン、合計全13冊になります。カラー完全再録、5月30日より配信スタートです。よろしくお願いします。